クサムシがねやっぱ多いのはこういうマント群落って言ってこう林縁をこうつる性の植物とかがね覆ってる状態が大事なんです。これがなくなっちゃうとねいなくなっちゃう。だから一見こう汚らしく見える草むらが大事なんです。スズムシもこういうススキとかね草丈の高い草むらじゃないと住めないんですよね。だからこれきれいに刈られちゃうとスズムシもいなくなっちゃいます。これ金叩きですね。下がオスで上がメスです。金叩きのペア。あ、本当いいですね。青松虫。この上から降り注ぐような音が外来種の青松虫です。中国原産。これ上ってなんかと一緒に来たんですか？多分苗木の茎で枝の中に卵が産み込まれていて、卵の状態で持ち込まれると思われる。都市部ではほとんどこれだけですよね。もうこれしかいないって感じ。上から降り注ぐようなね樹状性なので。渋色カヤキ。すごい。幼虫2つ。嬉しい。渋色カヤキ。オスメスだこれ。幼虫の。よく見つけたね。このちょうどススキの茎を食べて2匹いて、右がメスで左がオスの幼虫です。そこに2ついる。オスメス。黄色いかな。クマスズムシ。クマスズムシ。これ鳴かないやつほとんど鳴くけど。いや、ウィーンってなんか。あ、いいんだね。いいんじゃない。これ聞こえないんだよね、私だけ。ちょっと高音なんです。あ、間違えました。これメスでした。そっか。産卵管があった。はい。オスはその模様も違う。羽の模様。ちょっと複雑ね。暗い。全然音が違うでしょう。この音、アオマツムシ。日本のに比べてすごい強い音。そうですね。アオマツムシは強いよね。すごいね。高音で。これ1つ2つだとあれだけど、たくさんじゃなくて相当うるさいね。
これ違うわ。潰れるよね。うん。よかったね。最高。私ね、こう見て夜しか使えないこれが。